どうも、バタヤンチャンネルです。今日はですね、エッチ踏みが来ますので、またあの餃子、エビをたっぷり今日いっぱい買ってきましたから、ミンチも入れて餃子を作ろうかなと思ってます。うん。なんでここ開けたかというと、そう、春雨や。春雨を先生を入れるからって感じです。春雨はいつも滑らかでコシがあるじゃなくて、ふむ、ぬるま湯で戻すときは 4、5分戻してください。よし、でこれもう2個入れますからね。よし、よし、で春雨1、2、3、4分に20秒ぐらいにしとこうかな。よし、よし、とんツンツンツツンツンツツンツンツンツツンツンツツンですね。よっしゃ、よし、ほんでこれをよいしょ、これ何からしたらいいかな。キャベツの千切りか、千切りちゃんはあれか、キャベツ焼きですね。キャベツ焼き、ニラ切って、ニラを切りまして、キャベツ、ほんで今日枝豆やんねんけど、これを私蒸してみようと思って、蒸し器で。なんでかって言ったら、亮が春日ちゃんに聞いて、あの枝豆農家にロケに行ってんって、枝豆の一番おいしい食べ方どんな料理なんですかって言ったら、枝豆を蒸すのが一番甘みが増して美味しいらしい。だからちょっとそれするわ、ちゅう話。うわ、もう動いてなかった。くーくー、2分30秒ぐらいしとこうか。うわー、これカウンター動いてんかった。ようあんねんこれ、もうようすんねんこれ。よっしゃ、ほんでキャベツ。はい、皆さん、今日キャベツがね、信じられないぐらい安かったです。キャベツがなんと、これはレタスやな、100円、一玉でっかいの。でもこっちから使おう、これ一玉100円や、すごくないですか。ちょっと前まで495円言ってたのに。あれ、あ、なに、あー、もうやめてくれよ、ほんとに引っかかるわけ。なんで引っかかってんだろう。これに入れていこうか。で、キャベチ、みじん切りおでございます。だからちょうどこれがですね、バタヤン宴会があって、その次に、結婚15周年の後半があって、で日曜日挟んで今日、多分これが配信になってると思いますけども。ね、皆さん、あれ見てくださった方びっくりしたんじゃないですか。急にあんな風になっちゃって。本当に。だからまたその後の動画はまだ撮ってないねんけど、それはまた明日の夜にでも撮ろうかな。姉ちゃん。うん。多分あの音はなんか何も私の話聞いてない時の音ですね。え、じゃあ私何の話してたかわかる？何？餃子。はい。餃子巻くよって。はい、そうです。ね、聞いてないです。全然何も聞いてないです。適当です。よいしょ。よっしゃ、キャベツこんだけで足りるかな。ニラもあるから、切ってから考えましょうか。切ってから考えよう、よく考えよう。餃子の時にね、そこまでいらんかったような
気もするんだよな。よっしゃ、これ巻くときに怖いな。よいしょ。化粧もしたいんだよ、私は。姉ちゃんが巻いてくれてる間に、お化粧をリーズしましょうか。最近子供たちがよう洗ってくれないけど、カチカチなってるわ、ほんまに。よいしょ。味見もせなあかんからな。キャベツこんだけでニラ二束入れようかな。ちょっと待ってくださいよ。よっしゃ、意味不明、意味不明のやつですね、うん、今の何ですかって言われたら意味不明ですっていうふうに答えます、私はね。よっしょよっしょ、よいこらせーのせー、よいこらせーのせー、よいこらせーのせー。だから今日は今何ですかって言われたら、私は今日の今日ね私がこれ撮ってる今日の13時から、はあ、しんど、13時からあれをやってたって感じですね。え、何これ、なんで入れすぎた、入れすぎたのは自分のせいよ。何これ、なんでこれ、なんで回んないんだろう、なんでなんで、なぜなぜ、え、なんなん、はい、下落ち、下落ち入ります。あ、怖いわ。これ調子乗ってなんかやってたらガチャンってなりそうやから。どうしたんですか。イライラすんな。A ちゃんに関してはこんなに一切やってた。A ちゃんもこんなに絶対イライラせーのしてます。よし。くそ。くそ、おたりを。これやったことある人ならわかると思うんですけど、ガチャってハマるときってハマれへんから、これができるのはこんなもんかな。これで早送りしたらどうなるか、ちょっとこれ早送りしてみるから。これ私ほら自分で編集するとき早送りの機能あるから、これで早送りしたらどれぐらい早くなるかちょっとやりたい。それかスローモーションできるのかな。いや、スローモーション、しょうもない、しょうもないことを、しょうもないことをなんでやろうとして知るんだろう。あれ、こんなにキャベツがそもそもこんなにいらんのちゃうかってなってきたな、今思ったけど、どうですか。いや、ニラもあるやろ。ちょっとこれぐらいでいいか。そうだね、
意外とね、これね、そんなにいらんのちゃうパターンなんですよ。に、よっしゃ。これぐらいで。あと、にらみって入れて調節しよっかな。うん。ほらな。これは余れへんかな。きた。よし。これで早送りするから黙ってやるから。しんどい。しんどい。笑ける。よっしゃ、みじん切りや。みじん切りの完成や。よっしゃ、よっしゃ。よし、もう十分やろ、これで。十分すぎるぐらいのみじん切りができてると思われますね。よっしゃ。よっしゃっと。うん、ちょうどいいわ。ほんで、くそ、はい、下打ち入ります。人生下打ち、人生下打ちってやめなくちゃいけない。よし、これはもう大して汚れてないから、シャッシャッシャッとこう振ってさーっと流すだけでいいと踏んでます。はい、よっしゃ。これでね、ミンチとかやるんやったらあれやけどな、ミンチなんかせえへんから。よし、ほんでこれ危ないからすぐにこちらへ、絶対触らないゾーンにやって、でこれやってニラ切りましょう。ニラ、ニラをいきましょう。ニラ2束いっちゃいましょうか。とりあえず1束だけでいいのかな。ニラこれちょっと多いかな。待って、あとで足していこう。わかる？もっと入れてもいいけど、ニラをいっぱいにして、ニラとりあえず、ニラ、ニラ、ニラをです。ちょっとこれ早くしないと5時。よし、ニラですね。おニラ、おニラ、おニラ、おニラ。コーヒー飲もう。私さっき飲んでる途中のやつ。何見てんの？さっきの言ってたやつ？声聞こえんの？ああ、ブルートゥースか。よいしょ。なんかすごい今、竹野内豊さんのドラマ見てはんねんって。アマゾンプライムで。娘が殺されたお父さんの役の。むちゃくちゃやな。ほんまに。でも世の中もそんなあるからな。本当にむちゃくちゃやな言うけど。よっしゃ。よし、ニラまず切りましょう。一束。その前に、その前に。よし。出しとこう。生姜、生姜、生姜、これぐらい入れたらいいかな。生姜とニンニク入れるから。よっしゃ。んで、ニラや。はい、ありがとうございます。ニラが2束で98円でございました。ありがとうございます。2束いこうか。ニラ2束いっちゃおう。ニラを2束くるでくるで。よし、まず洗わなくちゃいけません。ニラを洗うところから始めたいと。まさか虫はいないだろうな。
できる気配はございません。二束いっちゃおう。まずはサワサワです。サワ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 。しゃがんでいい？これをしゃがむ、これを下に下げるときは自分の膝でスクワッツ。よし、シュッと。いきますよ。上から下に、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 前。奥手前。ここでやったら下がめちゃめちゃなります。もうなりました。あとの祭りよ、わっしょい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 、どこ行くねんこのおばさん。どう子供が、子供に冷ややかな目で見られてる。ボーあ、しんどしんどいけど元気出たわ、謎の、うん、よいしょ。ほんで前、よいしょ、これで、みんなもね、こうやってやることによって床掃除ができると思ってください、うん、一石二鳥ですから。ニラも洗えて床掃除もできるっていう、ちょっとハーハーして心拍数を上げることができるっていう、はあ、願ったり叶ったりです。願ったり叶ったりでーす。よっしゃ、ニラ切っちゃいましょう。ニラを切っちゃいましょうよ。はあ、はあ、はあ、言うてます、はあ、言うてます。ほんで餃子とね、あれ作る感じはな。よっしゃよっしゃ、二束いるかな。いや、ニラたくさんの方がね、やっぱ餃子いうのは美味しいねやね。150個今日作りますから、よいしょ、よし。さっきのニラのダンスで体がすごい疲れた、汗が止まらない。更年期、更年期、更年期、更年期って汗が止まらないですよね。それこそこの前ボイシーでも言っててんけど、ちょっと待って、これどっか開いてんな。よし、んで、あの、まあ、ボイシーっていうラジオみたいなやつで、それも喋って、あれプレミアムで喋ったんかな。とにかく、あの、顔に、女優さんとかって顔に汗かけへんねんって。かけへんっていうか、特に時代劇の人たち、なんでかって言ったら、こうカツラ被るやん、ほんで汗がかいたら、このここと頭とここの境目のところのノリが剥がれてくんねんって。ほんならもう自分も大変やし、カツラ係の人もすっごい大変やから、もうなんかとにかく、あの、汗かきたくない、汗かきた、汗かかない、かかないって言ったら、もうすっごいそれやってたら、もうほんまに顔に一切かかなくなんねんて。でもさ、顔にかけへんかったら、じゃあ次どうなるかって言ったら、この首のところからブワーって汗が出てこねんて。だから 顔の汗が首の方に全部回っていくって言ってた。なんか そこからがすごいって言ってた、高橋英樹さんが昔おっしゃってた。どうしよっかな、これ2つもいるかな。いっぱい野菜あった方がいいよね、どう考えたってね。この半分入れよっか。旬帰ってきたな。おかえり。はーい。かわいい。ただいま。よいしょ。
5時半から包んでいきたいな。5時半から6時に来るってなってるから、くー、あと30分なんですよ。全然切れてないじゃんか。ダメだこりゃ。よし、よっしゃ、こんな感じでいいか。ちょっと待ってや。で、だから女優さんいるのはすごいわな。でこの間に、まあ、これもあれ、今日エビバカみたいにいっぱい買ってきましたから、これも奮発や、中踏み来るから大奮発です。アメリカってあんま餃子とかってさないやん。なんかだからこのあーちゃん唐揚げと思ってんけど、このまま喋ったで、これあーちゃん唐揚げとも思ったんだけど、あーちゃん唐揚げだと向こうでもさ、そんな なんかポテトフライやなんやってなんかそんなばっかり出て食べてるやん。だからもういいかなと思ったんだよ。ほらエビこんないっぱい、大量エビです、大量にーす。よっしゃ、おかえり。楽しかった？今アルバタちゃんやってる。よっしゃ、ほんで私は何をするの。これはちょっとあれして、ニンニクしょ、ニンニク入れたら美味しいもんね。ニンニクおお、ニンニクおお、ニンニクおお、ニンニク、ニンニク、ニンニクおお、ニンニク、ここにあったか。ここのニンニクを全部入れたらいいかな。へへい。よし。ニンニクを3つすりましょう。なんで笑ってるか知らんけど、化粧したいな、化粧したいよ。ちょっと傷んでるわ、こなして。わかります？ニンニクにはもしつけへんような気すんな。こういう例えばやけど、生姜とかニンニクはもし食えへんやろうな、この味がきつすぎて多分。そんな気がする。聞いたことないもんね。逆にさつまいもとかは甘くて美味しいから、虫に食われることも多々ありそうな気がする。こんな感じです。これでちょっと傷んでるとこだけ切っちゃって傷みまくっとんな。こんなもんか。もう一個しようかな、ニンニク。どうせやったらもう一個入れようか。よっしゃー、シャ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 。味見していかなあかんからな、これ。味見が一番のポイントになってくれますからね。よっしゃ、よっしゃ。あ、これはどこにあったかな。ウェイウェイ、これどこにあったかな。なんかね、この前ここあったあった。あんまり使えへんやつはこっちにやろうっていうふうに自分の中でやったのよ。よし、よし、よし。
よし。これで間に合うかな。間に合うかなっていうのも。150個分ここで足りるかな。そういう感じですね。よっしゃ。すっごい手が臭くなりそうやけど。あとの祭りよと全部入れました。うんで、エビとエビもめっちゃいっぱいあるから、エビは後で入れていこうか。さっき春雨や。春雨を入れて、春雨もっと短く切った方が良さそうやな。みじん切りぐらいの気持ちで。よっしゃ。この前佐川君とかが食べてくれた時も美味しい美味しいって言ってくれたから。だから人が招く時の料理がもうこのあやちゃん餃子になっちゃったな。うん。なんでか言ったらね、自分もみんなが美味しい美味しいって食べてくれるから、やっぱりこればっかりは。作りがいがありますよね。入れすぎかな、春雨。もういいわ、知らん。うん、2個入れていいと思ってます。で、エビは最後に入れるとして。どこ食べるたびに思うね、これはエビをいっぱい入れた方が絶対にいいということが分かったんです。マジかっこいいよね、ママこの服。うん、お父さんの時を買い物行ってかっこよかったね。何見せたいん、ここで。別に見せえやん。あ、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 あれもしかしてバケヤンの子供じゃねえってなるじゃん、あの服って。どうん、あんたがどこに、あんたの服はどこでも売ってるような服やから誰やん。は来ちゃったよ。かわいい。なんやろな、こんな、なんかこう、今はダボダボの服を着るのが流行ってるんです。うん、かっこいいかっこいい。かっこいいよね。かっこいい。うん、かっこいいかっこいい。こういうカバンが欲しかったんな。これが良かったですね。うん、わざわざ見せるために着替えてお昼寝でした。んよいしょ。これ一個一個やるからあかんのかな。なんか出して、なんか段取りがいつも悪いんだよね。だから本当にお料理が、小原さんって大雑把っていうか、もう手際が早いのよ。すごく。すごく早いの、あの人。で、料理が上手。うん。小原さんってね、な、すっごい料理上手なんだよな。だから言うたら、マックさんを胃袋を掴んだっていうのもすごく大きいと思う。本当に。そういうの大切ですよね。つかめ胃袋って。私はもう全然何にもつかめませんでした。だからこう、でもこうやって人のレシピでね、人のレシピだから何でもな、真似するっていうのは大切かもしれん。真似するっていうのは大切ですよ。よっしゃ。めちゃくちゃあるな今日。エビ買いすぎたかな。いや、この前結構入れてんけど、そん時もいや、もっとあっていいなと思ったから今日いっぱい買ってきたんだよ。またエビが安かってん今日。この3日間はエビ安いみたいな日やったんや。 Thank you this Thank you this Thank you this。 だからこれからなんかが安い時にはこれっていうのもいいかもね。うん、今何時、10分、あと20分で仕上げたいな。あと20分で仕上げたいですね。
今年の24時間テレビは誰が走るとかあんのかな、ね、あれなんであんなあれなんで走るんやろな。しんどい。一番初めに走った方って誰なんだろう。寛平さんとかは覚えてんねんけど、山田花子さんも走ったやろ、大島ちゃんも走ってる、朝ちゃん、伊藤朝ちゃんも走ってるねえ、春の愛ちゃんも走ってる、あとアンガールズも走ってたな。みんなすごいわ。いろんな方走ってはるで、あれ本当に。北斗さんも走ってらっしゃったっけな。何がすごいって、あんなに24時間走ってな、次の日なんかまた出てるやん朝から。あれ私かわいそうと思ってまうけど、でももう出なあかんねやろな。こんな言うとあかんで、ブラック企業やんと思ってまうな。もうあんなゆっくり寝かしたりやってあかんの。なんか結局そういうことなんだよね。でもさ、テレビ的にもうちら的にも、あの走った感動をなるべく早く見たいもんな、視聴者は。でも見ててもしんどい。でまたさ、疲れた風に見せへん。あれアドレナリンが出てんのかもしれへんな。なんかもうぐったりしてへんやん。みんな次の日もなんか足引きずったりなんかして、それ足痛いであれほんまに。よっしゃよっしゃ、めちゃくちゃエビあるやろこれ、めちゃくちゃエビあるでーと。よっしゃー、これこしょうとだしだだけやったな、あとごま油と。よし、こしょうプリーズ、こしょう先生と。こしょうこんだけで足りるよね。ごま油先生と、だしだ先生です。だしだは、新しいだしだはこんだけで足りるかな。こんだけで足りそうやな。よっしゃ行こうか。ほな行こけ。はい、ペロッとしました。ほな行こけ。よっしゃ、肉、お肉肉肉肉。こんなにいらんとは思いながらも、どうしようかな。いや、もっとキャベツとか入れてても良さげかな。ちょっと待ってや。なあ、やり方がちょっとよくわかりませんだね。結構入れてんねん、前回も結構入れてるから、まずこれぐらいしといて、うんで、よっしゃ、これこれこれ買ってよかったわ。よっしゃ、これや。手が濡れてるとね、入りにくいのよね。今ちょっと手が濡れてるから入りにくいんですよね。全然入りませんね。しっかり。あかんわ、やっぱり一回拭こう、ちゃんと。拭くわ。全然入っていく気配なし。これでね、これでめっちゃ拭いて。ふかわかして。これも一回濡れてもうてるからな。よし、味見もせなあかんからな、5時半から。ゆうちゃんに包んでもらってる間に全然入っていけへん。さっきちょっと濡れてたから。あー、イライラする。あー、あの時完璧に拭けばよかったよ一回。いや、これちょっと待って、また、これ一回乾かすわ。
新しいの出した方が早そう。これだね、こういうのそうやね。もうね、何にも焦ってなかったら多分そーっとね、行くね。これちょっと焦ってんやろうな、自分が。だからやね、これ多分もう別に今から3時間後でもいいっていうのやったら、これが別に入っていかへんのは全然なんとも思えへんのに、今どっかで焦ってる。まあ、これに開けていけば、よっしゃ、肉半分ぐらい入れて、一回これで混ぜましょう。このエビも入れるからな。どうかな、これどうですか。もうちょっとキャベツがあってもいいかな。よし、春雨だらけになってもうてんな。春雨感がすごいですね。春雨の量が多すぎたんですかね。キャベツもうちょっと入れていいな。全部いこう、全部いくわ。うん、初めから全部いっといてよかったな。しゃ、だし座に関してはもうちょっといってもいいと思ってますね。結構かけた気すんねんな。しゃ、うん、ニラの量は正解。もうちょっと肉入れてもいいんかな。どうですか。おい、どうですか、誰か教えてください。どうかな、もうちょっと、ほとんど肉ないねんな。もうちょっと肉入れてもいいか。よし、そんなもんでいいわ。前回全部肉入れた気もするな、こうなってきたら。よっしゃ、一回これで味見しようか。もうちょっと野菜があっても良さげやけど、うん、ちょっともう忘れてもうてんな。よっしゃ、ちょっとこれ食べましょう。20秒チンや。はあ、ええちゃん寝てもうてるな。起こすの申し訳ないな。よっしゃ、ちょっといただいてみましょう。うんうん、うん、もうすでに美味しいな。よっしゃ、もうこれいいな。ただエビ入れてもう一回考えてみようか。エビ入れたら味薄まる。見てこのエビの量、半端ないよこれは。エビに出汁がもうちょっとあった方がいいもんな。
うわ、すごい量ですね。よっしゃ。混ぜにくいのよ、はっきし言うて。混ぜにくいんだよ。わかる？もう一回り大きいボールと思うけど。よっしゃ。めちゃくちゃ美味しいんちゃうか、これ。今回、今食べてみたけど。めちゃくちゃ美味しかったぞ。へへへへ。しっかり混ぜたいな。下の方にはエビが全然ないですね。もうちょっと、もう一回り大きいボール。じゃあ次、もう一回り大きいボールがここに次入れへんからな。そういうこっちゃね。そういうこっちゃね。どういうこっちゃね。よっしゃ。ええんちゃうか。ええんちゃうか。よっしゃ、ちょっといかむか、味見じゃ。エビも入れての味見やで。よっしゃ。よし、すっごい大量。よいしょ。よし、ちょっと味見いくわ。めっちゃ熱そう。うん、うん、おいしいな。うん、これでいこう。これでいきまんぼうです。おいしい、おいしいはずや。よっしゃ。なんかエビが多すぎたんかな。まあええわ、エビが多すぎてそんなあかんことはないやろな。おいしいもんやねんから。よっしゃ、これ一回止めて。うん、なんとか半までにできましたね。はい、止めよう。なんかでは包みたいと思います。お願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。寝起きです。寝起きです。ありがとう、来てくれて。だからこれ50個だけ包んだら、とりあえずあれしよっか。包んだら、包んだら止めよっか。よし、よし。私ちょっとこれ50個包んだら、はい、えいよ、えいちゃん、どうぞ。よし。なんかほら、そこじゃない。ああ、ほんまや。いろいろ物考えながらやってるとこうなんね。こう入れる、こうやって、こうじゃなかったっけ。そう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 。それがちょっといまいち。じゃあ私が一回やってみるね。こうして。お前エビすげえ。いや今日もエビだらけになってエビ餃子やで、これで、こうして、うん、で、横をこうして、あ、ちょっとこれ具が多いわ、これで、うん、これで具が多い。エビがあるから、うん、こうして、うん、で、横横こうしてこう。あー、なるほどね。思い出した、うん、じゃあ私どんどんこれ入れて置いていくわ。 A ちゃん、 A ちゃん、その包む係する。ちょっと意味わかる、意味わかる。だこうしていくよって意味わかった。その方が早いかな。全然 A ちゃん全然ちゃうやん、全然ちゃうやんか。ちょ見てて、もう一回。じゃあ私と一緒にやろう。じゃ、まずこうやで、じゃ、まずこう、うん、こうしてこうするやん、うん、
ほんでこれをこう。こうするでしょ。うん、これ全然ちゃうやん、これ。こうやん。ここまで合ってんねん、うん、ほな次、上をこう閉じるってこと。あー、なるほど。分かってないよ、さっきも分かった分かったよって分かってへんねんから。もう一回やってみて。寝起きだからさ。寝起きとか関係ない、全然関係ない。なんでこれで許された。何にもなってない。だいたい、だいたいでいいんだよ。じゃ、だいたいでいいんだけど、うん、こうして、多分それ具合いで、うん、これがこっち側でこうか。いいえ、じゃん、ここまで、ここまであってね、その時最後ここをこうやって閉じるってこと。うん、うん、こうだろ。うん、合ってる、うん、うん、そうそうそう、合ってる合ってる。分かってないわ、えちゃん。あってんじゃん。あってるけど、なんかあってんじゃん。なんか慣れてないだけでしょって。そう、やっぱ不器用なんだな。それやっぱって、うん、やっぱって、いや今見てても思った。寝起きだからね。私じゃあ大葉の方していこうかな。あ、手が大きいからだな、俺。せやな、せやな。やりにくいんだよ。やりにくい。明かりちゃおうか。えい。じゃあ私これや。大葉どうしよう。もう4分の1にこうやって折りたたんでいい？いいと思う。ちょっと入れすぎかな。ごめん。エビ大…そうやね、今日エビ安かったのよ、うん、今日エビが安かったから。あかりちゃん来たらやってくれるかな、一緒に。ね、こうして、水もちょっと出そうか。やっぱ A ちゃん指太いからできへんのかもしれへんな。 でしょ、うん、でしょ、うん、今見てて思った。すげえやりにくい。俺この前もっとうまくできたんだけどな。うん、なんそれ。いや、ま、前できてたかなと思って。おかえり、今やってるよ。あー、これも、うん、大葉半分に切ろっかな。あー、いいかもね。大葉が、大葉感がすごいのよ。くちゃくちゃやわ、これ見て、なんかめっちゃ汚い中。どうしよう、大葉、うん、半分でいいかもね。手でちぎってまうわ、うん。見てよ、こうやって開いて。知らない。俺が寝てたから。あ、ここで？
うん。疲れたんかい。いいね。何？疲れるまで遊ぶって最高じゃん。確かに。確かに。焦げた？焦げて血がブワーって出てる。マジ？マジかよ。あ、早くなってきてるやん、えいちゃん。な、うん、ちょっとこれ来たら千文に手伝わせてもええか。いよいよ。いいんじゃねえの。千文ね、多分ね、こういうのにできない。そうかな、うん、あの子、なんで和子さん、こんなん上手そうやけどな、うん、あの人料理上手やから。料理やんないもん、きっと。ああ、確かに。あそこパパも多分やんないはずだ、確か。和子さんだけ？うん。和子さんは異様に料理上手やからな。うん、羨ましいわ。小原さん。今の流れで言うたらリエちゃんも料理上手だよやろ、うん、リエちゃん、うん、リエちゃんも料理上手だよ。例えばどういうところが料理包む。包むのを教えるのが上手。全然上手ちゃうかったやんか。あなたできなかったじゃないの。暑いよ。だから A ちゃん、あれやで、うん、昨日のあれの続きのやつまた撮らなあかんからな、うん、覚えてる。あのままで、あのままで終わったらえらいことになるやろ。あのままでも、あのままでも面白い感じじゃ、別に面白い感じになってるかな、なってないやろ、あれ見てる方ドキドキすると思う。あ、そうだよね。でもあれ、あそこで終わってよかったと思えへん。いや、あそこで終わったっていうか、もうあそこで何、また仲直りっていうか、普通に戻ったらおかしいってこと。いや、戻られへんかったやろ、あのままじゃ。もうどう考えても戻られないよね。一回止めないと。うん、そうだよね。無理でしょう、あれは。うん。でもあれは喧嘩って言うの？あれ喧嘩じゃないよね。喧嘩じゃないよね。あんなものは喧嘩したつもり全くない。私も全くない。お互いに言いたいことを言い合ったという感じですよね、うんうん、いやだから思ったよ、あの、うん、いや、また喧嘩だったりしてこれやりながら。喧嘩じゃないけど、違う、違う、またこれぶり返して喋ってたら、あ、いやだから違う、それは泣き始めたらそうなるよね、きっとね。私昨日あんま泣いてないやろ。私ずっと泣いてた。はい、ずっと泣いてた、はい、あれ私絶対泣いてあかんと思ってた記憶はあんねんけど、めっちゃ泣いてたよ俺の中ではね。私泣くの我慢して喋ってた記憶があるけど。いや私記憶あるよ全部。うんうんうん、もちろん。これを一回入れるっていう作業が私の中では面倒くさいと思っちゃう。よし、もえちゃんがこれやったら一回終わろうか、うん、私ちょっと化粧したいわ、うん、ほら和子さん まだスリムなまま保ってたで。あ、そう。なんでか言うと、私はまだ会ってないけど、うん、写真見てみんな集まった。私大阪で行かれへんかったから、まあ、ちゃんと細かったわ。マジか、うん、だから A ちゃん見てびっくりするんちゃう、和子さん痩せたな。いや、気づかないよ。気づくよ。ガリガリなったねって。ハグするしかねえ。いやだから私ちぐみにハグできたらめっちゃ嬉しかった。俺もちぐみにハグしたよ。そうでしょ、うん、ちぐみに、うん、そう。私もいや、でまた普通やったら嫌がるのかなって感じやけど、ちぐみはなんせアメリカンやから、うん、それがまた受け入れてくれたよ、うん、
だからあれ普通に日本の子やったらあれさせてくれへんかったかな、どうやろ。あ、どうなんだろうな。もうあー、させない、あ、いや、させるけど、なんつうの、恥ずかしがるんじゃない。いや、すっごい、何がびっくりしたって、やっぱ血踏みがすっごい大きくなりすぎてさ、私上からこうしようと思ったら、血踏みが上からなって。いや、でも感覚的にはまあ子供と思ってるから、上からちぐみってやろうと思ったら、ちぐみが上からギューってしてくれた。ちぐみキューンって感じ。ちぐみまたかっこよくなってたな、あれな。なってたね、俺。あれモテるぜ、どうぞ。あれモテるわ。あ、なってたわ、俺びっくりした。ちょっと、いや、俺ね、行ったばっかりの時、ちょっと ふっくらしたのよ。ちぐみ、うん、うん、それは見たのよね。うん、ふっくらしたなってなって、うん、いうイメージがあったから、うん、そこまでめっちゃかっこよかった。あれあかんわ、あれめっちゃかっこよかった。あれあかんな、あんなかっこいい子、うん、みんな今からめちゃくちゃかっこよくなった。ちふみが登場して見れんの、ちふみは。うん、だって和子さんがおじいちゃんおばあちゃんがやっぱ喜んでくれたんだって。へえ。だから逆に、ああそう、うん、そうか。いや、どうしようか迷ってんけど、あれはかっこいいな。いや、俺龍がイケメンだと俺は勝手に思ってるけど。いや、私も思ってるよ。あれ、自分も負けたかもしれないな、あれな。いや、負けてないな、龍は。まあ、系統が違うんだよ。うん、そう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 、そういうこと、そういうこと。どっこいどっこい。中親かっつって系統っつって、うん、いや、龍はでもな、龍はほんま男前になってきたよな。もともとええ顔してたけど、あの子で、またね、シュンもいい顔になってきたんだよ。わかるわ。バカ親バカ親、前回親バカじゃないね、バカ親だよ、うん、バカ親なんだよ。親バカじゃない、親バカじゃない、バカ親なんだ。ほんとだよ。じゃあ、カリも綺麗な顔してるやろ。あんな綺麗な子います？ほんまに自分のお腹から出てきたんかと思うわ。綺麗すぎるわ。あの子綺麗すぎるわ、本当に。でも、よくあるじゃん。ちっちゃい頃、すごい美人さんだったのに、大きくなったら、あれ？うん、確かにね。っていう子いるね。いや、あかりはなれへんと思う。親戚の話でそういう風になったりするやん。うん、いや、あの子はずっと綺麗わ。あかりな、俺と体型は似てっかんな。そこは心配だな。うん、いや、絶対みんなうちらの子。いや、だから龍も柊もそんな太ってないのがすごいと思う。龍は俺小学校の頃もう太ってたから、ね、私もやで、すっげえ太ってた。でもそれってやっぱりあれらしいよ、うん、小さい頃、まあ、今の時期の食生活によるって言ってたよ、うん、だってそんな、だから普通にしてるじゃん、普通に。だからお菓子いっぱい食べすぎるとか、うん、結構食べてると思うけどな。でもこれ運動してるからかな。いや、それあると思う。でも明かり運動してねえじゃん、うん、まあ、遊んでっけ。まあね、具を入れすぎたかな。よし、一回止めようか。うん、今同じタイミングやったな、うん、よっしゃ、じゃあ今から止めて、次はちふみとみんなで食べます。よっしゃ、はあ、トイレ行ける。よっしゃ。ということで、ちふみが帰ってきました。てか、一時帰国っていうの、こういうの。よし、ということで、大きくなったなぁ。イエーイ。ということで、乾杯しましょうか。よし、はい、ちふみ、そして、かずこさん、おかえりなさーい。おかえりなさーい。乾杯、乾杯、ありがとう。乾杯、乾杯。よっしゃ、鼻から出そうになった。鼻から出てきた。乾杯、乾杯。その飲み物は何ですか？
カルピス。おう、ちょっと待って、その名は何ですか？ファントです。ファンタスティック。ファン、おもんなくなってるやん。うるせえな、いちいち。ねえねえ、ちぐみちぐみ、あとちょっと英語で紹介してや。ちょっとなんか喋って喋って。自己紹介。うん、自己紹介。Hi everyone, my name is Chifumi. I'm from the United States. Nice to meet you. かっこいい。そんなペラペラやのに餃子で大丈夫かな。いや、本当に餃子大好きだ。本当にちょっと、食べ、ちょっとポン、いつまで何食べてる。醤油か。醤油？醤油ある？醤油あるよ。醤油だけでいい。英語で喋ってください。Oh, sorry. Oh, sorry. 言い方が、発音がやっぱ違うな。あ、おさわり。ここに入れればいいですか？うん、いいよ。あ、ここに入れ。あ、OK。なんか日本語も英語に聞こえない？うん、うん。これいいんですか？ルー大島さんみたいな。醤油だけでいいの？和子さんは？醤油？酢？醤油酢？うちはもうみんなポン酢やねんけど。これポン酢。ポン酢でいい？うん。あんたポン酢ちゃうの？食べ食べ。美味しいかな？私もちょっとちょっと。餃子どれも美味しいっすよ。いや、あんたこんなこんな昆布とかどう？食べる食べる。うん、食べるやろ。そう、これ食べる。ちくわ、これ。これは、なんやろ、さつま揚げみたいな。そうそうそう、うん、忘れたから、もうアメリカに染まっちゃったから。なにこれ？枝豆。あ、枝豆のからな。うん、よし、食べてみて。いただきます。はい、はい、どんどん、お父さん。どうぞ。暑いよ、めっちゃ今。焼きますんで。めっちゃ暑いから気をつけてな。いただきます。お父さんがどんどん焼いてくれるからな。ないの？いただきます。いただきます。そんな文化がないの？あ、いただきますっていう文化ないの？もう、そうなの？へー、いただきますとかないんだ。面白い。広めればいいじゃん。うん。え、じゃあこれをこれに入れるかなと思ったけど。あ、ごめんごめん。いい？あ、じゃあ次入れる。どう？ちょっと美味しいかな？ちょっとちょっと。一瞬一瞬一瞬、ポン酢取って。みんなポン酢入れや。熱いやろ、めちゃくちゃ熱いで。醤油で大丈夫？はい、龍之介ポン酢。なんか向こうでなんか一番面白あ、面白い、じゃ、美味しい、あの、ご飯とか何がみんな食べるの？ハンバーガーとフライドチキンが一番。うわ、もうベタなんされてるわ。だから私今日な、唐揚げしよう思ったけど、どうせな、そんなチキンばっかり食べてはるからええか思ったんよ。そうそう、ほんな餃子でよかったかな。餃子よかった。熱いやろ、めちゃくちゃ。 A ちゃんがせっせと焼いてくださって、いつも焼くがいいです。あ、すいません、ありがとうございます。明らかにさ、見て、明らかに明かりが持ってるっていう。明かりが作ったやつ。うん、わかる。どうかな、ちょっとちょっとみんな歌、子供たちが食べた方がわかんない。いつもあれちょっと違くない？うん。いや、エビはめっちゃ入れたのよ、今日。エビが多すぎた。うまい。これ春雨か。うん、すごい美味しい。うん、美味しい。ジュースとさ、情報名やったらどっちの方がやっぱ身長高いんだ。ちょっと立ってみて。すいません。どれぐらいちゃう？だって俺お父さん体型だもん。あー、ジュミがめっちゃ大きいと、リュウめっちゃ、え、何センチだった今？175、6かな。へぇ、もっとありそうやけど。お父さんとさ、ジュミ君並んでみて。うん、お父さんここ並んでみて。もう見て、昭和の日本人が来ました。昭和の日本人。え、失礼します。全然近くないわ。あ、ちょっと、あ、すいません、あのサンダル履いてました。いやー、もう、え、どんどんちっちゃくなってる。あ、お父さん抜いたんだ。うん、抜いたね。でも顔の大きさが全然残念だよ。残念だな。ちぐみ超かっこいいもん。やっぱ亜鉛飲んでるからかな。いや、違う違う。寝ることが大切ですよ。いや、でもそうやんな、ね、昔からめっちゃ言ってたもん。言うてんねん。やっぱ寝たらすっごい身長伸びるって言うもんな。毎晩8時に寝てください。え、あら、ほんと5年生とかは8時ぐらいに寝た方が、今は結構遅くなったりしてるけど。いいね。え、ハンバーガー食べて、向こうでフライドチキン食べて。うん。米は？米はあんま食べへん。いや、まあ外食することが少ないから。お母さんが、お母さん、お母さん何作ってくる？またお母さんメキシカ料理やら、メキシカ。お母さんは何かあったらすぐにタコスって言って、私カツコさんのタコス何回いただいたか。
タコスはもう作れへんの？タコスはもう食べれるから美味しいのがテキサスってメキシコの近くに、ほんとメキシコの隣だから、うん、メキシコ人がすごい住んでてるから、うん、美味しいタコス屋がいっぱいあるの、うん、だから和子さんは作らない。和子さんは作らない。あーすごい、なんかもうアメリカにずっといる子の顔、なんか雰囲気だな。そうです、ね、なんかわかる。でももう龍之介はアメリカ人みたいなね、雰囲気あるからね。いや、わかるわ。だからこの子多分向こう行っても全部そう、バレない全然。バレない。バレないってなんだ。何をバレる、バレないってな。新入国みたいな。じゃあだからさ、龍がさ、ちぐみと会って帰ってきた日に、その日にもう俺はもうアメリカ行くとか言い出したんや。あまりにも楽しそうやつってな。まあ行った方がいいと思う。楽しい。ね、行って何が一番楽しい？何が違う日本と？まあ、学校がね、本当に文化が違って、うん、もう授業も自分で選べるし、大学みたいなね。で、うん、クラスもなくて自分が学校に、あの先生がいるクラスに行く感じだし、うん、まあ、テストとかもまあ楽だし、最初苦戦したけど、まああとだいぶやっぱ自由だから、でもまあなんか。日本では自由なとこがアメリカでは結構厳しいとかはあるよね。あ、例えば？まあ日本もスマホ禁止だけど、スマホとか持っていくのは、うん、でもアメリカなんてスマホを1回目持ってったら警告、2回目で2回目没収されたら、うん、お母さんに警告、うんうんうん、で3回目は授業終わるまで没収、うん、3 4回目はお母さんと面談、うん、5回目は、うん、家族全員で面談、6回目でもう1年間没収。はあ、もう 3回目ぐらいの時点でもうもうやめる、もうやめなあかんわな。ほんなら1年間没収やったら嫌やもんな。なんか湯気が出てるから明かりが強いやつみたいになってる、うん、すごいね。うん、ほんとみんなフレンドリーだからさ、もうその外ですれ違うだけでその靴いいね、その服いいねとか出てくるし。それは全然知らない人でも、全然知らない人、エレベーターとかで、やっぱそこがそれだよ。私みたいな感じやろ、全員が。そう、全員本当大阪人の、うん、全員大阪人のおばさん。あ、じゃあ現地は行けるじゃん。行けるな。うるさくて嫌だよ。もうこの家族は多分全員行ける。行けるの？あ、そう、嬉しいよ、いっぱい食べてくれて。えいちゃん、これ冷たいうちに食べてよ。和子さんも食べて。なんかこれ、醤油つけて食べたら美味しいんだって、えいちゃんはね。生姜醤油にして、家に。これ、おろした生姜。なんでやねん。読めるんだ、日本語。読める。サダのナスね。えいちゃんが大好きなの、それ。読める？ザ。ザ。マウスフェイス。うん、うん。ナイス。いいな、私が全然英語分からへんから。あ？ノースフェイスだよ。ノースフェイスでしょ。うん、でもさ、向こう行ってさ、あ、もう日本帰りたいとか寂しいとかやっぱあった？初め。まあ、初めはあったけど、うん、まあ、馴染めてからもう楽しくて仕方なかった感じ。すぐ友達できた？最初はあんまできなかったけど、うんうん、2、3人できた後から、うん、まあ、ランチとかテーブルが一緒になって、うん、どんどんできた。で、サッカーのシーズンが部活みたいな感じで、授業、部活なんだけど、うん、試合があって、その子にはいっぱい見に来るみたいな感じで、うんうん、そこでサッカーを上手にできたから、チームの中ではね、割と、うんうんうん、まあ、みんなだから、普段はバスケとかアメフトをやってる子たちがサッカーやる感じだから、うんうん、うまくできたから、そこで人気者になれて、人気者に友達がいっぱいできたかなって。運動神経抜群でよかったね。そうそう、あそこで本当、サッカーやっててよかったなと思って。いや、だって龍がもう、ちぐみがむちゃくちゃサッカー上手くなってるって言ってたよ。言ってた。楽しい、上手いんだけど、うん、あれ、荒いですね。あ、まだまだか。まだまだな。見てないけど。楽しい？楽しいのが一番だな。すごい楽しい。ね、みんな大きい？アメリカの友達。だってさ、私、ちぐみがみんなで写ってるやつ見たら、ちぐみよりもちょっと大きいぐらいやん、やっぱりみんな。うん。だから、えち組が大きいのか何なのか分からへんかって、みんな学校は、うん、いっぱい人がいるからちっちゃい子もいるしすんごいでかい子もいるけど、うん、でもやや高い方が身長かな。うん、これだとかまだ伸びてないから、これからすごい伸びる。高校生ぐらいから伸びるらしくて、アメリカ人は
アメリカ人高校生から食べるん。そう、14歳。ほんならあんたも心はアメリカ人やから。こっからすごい23、30センチ伸びる。181。うん。いや本当にびっくりするからね、もう街行く人、ああでかいでかい。ああそう。もう本当にこれも全部 NBA 選手ぐらい本当でかい。じゃあお洋服もさ、めっちゃでっかいサイズばっかりやな。もう 3XL とかも、もうすごいいっぱいでかい。ああそう。だからもう M が日本の M じゃない、日本の多分 L の L ぐらいの。ああ、結構大きい。いいな、かっこいいな、なんかなんかもうアメリカのね、アメリカにずっといる人の喋り方日本語がわかる、なんかわかる、えちゃんね、日本語がね、ほんとそう、日本語がなんかかっこいいよ。楽しい毎日、何回も聞くけどいや楽しそうだわ、幸せね、よかった。どうですか、龍之介さんは。いやもう僕ね、うん、サッカーが好きすぎて、うん、サッカー中毒なんですけど、うん、やりすぎて足を怪我するっていうね。そうだよね、俺もアメリカ行くわあんた絶対無理やって、シュンシュンが一番無理やって。もうだってこの甘えん坊にも程があるもん。大丈夫大丈夫、お前すぐお金使うじゃんそうなのよ。なんかさ、1年間のお小遣いを毎月渡すんじゃなくて1年間バーンって渡して。ああそうだ、こんならもう俊介は1日で全部使い果たしてしまったバカだ何に使ったの。友達と遊んでた。違うでしょ、あんたあれじゃん、ポケモンカード全部買ったかね。しげえよ、しょうもないの。あのね、友達とボーリングとか行ってたんだよ、ずっと。あとお昼ご飯とか一緒に食べたり。うん、金がなくなっちまう。だからそういうとこだよね、無理だよね。厳しい。ヨシがまだあんの。俺は2万円ぐらい。さすがね、今までの全部貯めてんねんな。この人たちは使わないの、シュンは全部使っちゃう。いやでも俺正直1円玉貯めてるから1円玉貯金がすごいんだよ。今何枚貯まってる。120枚120円じゃんギリギリアイスカル、いいじゃんか。店員さんも出されたら迷惑だね。ほんまやな。よっしゃ、ほんなら、え、ほんならこれ毎年は無理か、帰ってくんの。そうやんな。じゃちょっと逆に龍がちょっと行ったりしてもいいかもね。うん、うん、いける。うん、今年今年7月にだって来年受験だから。そうやんな、俺行きたい。いや無理やってアホやねんから、無理やってアホやねんよく言う、顔に書いてあるって本当に書いてあるでも楽しそうやな。いやなんかすごいすごい幸せそうでよかったわ。だからまた日本に来た時には寄ってな。だから次来た時は何センチかまた楽しみやな、うん。ここにいつもだったほら、あの書いてるやん、ちぐみの。だからだって去年のちぐみの身長に今まだ龍がなってないのよ。この前測ってんけどな。ダメだなお前。んって歌って、ずっと夜遅くまでなんか勉強してるから。まあサッカーとか勉強あるから仕方ない。勉強してるから。そうなんだよ、毎日スタディー。テスト勉強したことないもん。かっこいい。そして点数取る人でしょ。いや、38点ってことだいや、じゃあ、最初だけね、あの、取れることには取れるけど。俺と一緒じゃん。俺と一緒じゃんって何なんだよ。ダメだぞ、小学校で38点はダメだぞ。俺、社会とか40点。何？ 50 点満点だよね。俺、一回社会0点取ったことある。なんで？何も書けなかったの？でも瞬間はいでテストの答案時間余ったんやろうな。家族全員の名前をずっと書いてたね。可愛くない。ほんでお父さんとお母さんの間ハート書いてたね。そんなしてるから0点やねん。よっしゃ、じゃあ終わろうか。はい、もうすぐ焼けるからな。2回目焼けられます。よっしゃ、ちょっとじゃあちぐみちょっと前の方でちょっと皆さんにアメリカ語の英語でご挨拶、あのまた来ますからっつって、これからもバタヤンチャンネルお願いしますって言ってくれる。そっちだよ。あそこ前まで行って、あかりちゃんの前ら辺まで行って。なんだろう、ここ頑張るわ。大丈夫大丈夫、あのほらみんなにあの英語分からへんから適当なこと言うててもな、それでポッと聞こえるか。いいよいいよ、自分これからも何て言ってほしい。得意じゃんそういうの。何かん、何て言ってほしい。スピーチスピーチスピーチは無理で、何言ってほしい。何だろうな。
結構長めでね、長めでかっこいいから、なんか論文みたいなやつ。そんな英語はうまくないからまだ1年しか。うまいよね。うまいよ。いいんだよ。何がいい？何がいい？何？チャンネル登録？あ、チャンネル登録。あ、じゃあまず今日餃子の感想と、英語でね、餃子の感想を、また来たいです、バタヤンチャンネル登録、チャンネル登録お願いします。バルトお願いします。これを英語でね。あ、OK です。頑張ります。よっしゃ。いけんかい。あー、ちょっと待って、餃子の反省します。うん。あ、もうこのリアクションがか、もうアメリカ。絶対違うだろ。So today, I eat the dumpling that Batayan and Akari made. But it was so good, and they have like good spice, they have... It was so delicious, actually. And so next... so I hope I can come back to here like 2 or 1 years to go after later, and yeah, I'll back to here like 2 years later. So please subscribe, and please subscribe the Batayan channel and press the like button. See you. Yay! かっこいい。すげえ。Thank you, Tifumi. よし、準備を決めてくれました。ありがとうございます。何言ってたか分かりません。チップカップです。ありがとう、チグミ。またねー。